異様となる連覇のかかった一戦です栄光の頂き モンショウ3番人気はこの子ですベニスパーク2番人気を紹介しましょうモンジュースタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負ってここまで無敗前年の覇者ミホノブルボン1番人気です凱旋モンショウ連覇の偉業を成し遂げることができるでしょうか各ウマ娘ゲートに入って体勢整いましたスタートです 各ウマそろって綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう日本の4人の馬娘たちが凱旋門賞の大舞台へ飛び出していきます立ちはだかるのは世界の名だたる強豪日本の馬娘たちはどう挑むのかさあ日本勢の注目は日ホノブルボン時差ぼけの憂いもなく源泉中も調子をキープできたみたいですね険しい上り坂の頂上を目指して馬娘たちが駆けていきます向こう正面中間に入っていく日ホノブルボン会長に飛ばしていきます 日本のブルボン単身で飛ばしていきます世界の強豪を相手にいい位置につけていますねあとは18番その後ろ10番この辺りまでで戦闘集団を形成しています戦闘は相変わらず日本のブルボン私の注目する日本のウマ娘ですここボンシャンでも体調な走りを見せていますねそしてその後方には18番第3コーナーを回って下り坂ウマ娘たちが続々と 15番外目をついてベニスパークそのうち並んで5番さらにはモン日本中いわし三橋開いてゴールドシップ日本のファンの声援は届いているでしょうかレース運びに注目です残り 1000m を通過まもなく第4コーナーカーブ日本のブルボン花を進むザ・外川先 速度の最適化の成功完璧な調理完了。